純情クレイジーフルーツや原色恋愛図鑑を手掛けたコミカルな作風の少女漫画家松苗明美さん。ドラマ化された作品も多いベテラン漫画家ですが、最近はあまり名前を見かけない印象があるかもしれません。2021年現在も活動を続けているのか確認しましょう。また本人写真に写った若い頃の姿が SNS 上で美人と話題になっているようですのでチェック。合わせて猫が好きというエピソード、出身高校の情報、実家の表具店についても見ていきます。松苗明美のプロフィール、本名、難波明美、生年月日、1956年11月18日。身長、不明、出身地、東京都杉並区西荻窪、最終学歴、東京立正女子高等学校、現在の東京立正高等学校。目次、松苗明美は現在、文化社で活動。松苗明美の本人写真が美人と話題。松苗明美は漫画業界きっての猫好き。松苗明美の出身高校は東京立正女子高校。松苗明美の実家は表具店。松苗明美は現在、文化社で活動。松苗さんは2021年現在、65歳を迎えました。サラリーマンであれば定年退職をする人も多い年代ですね。一方、定年がない漫画家である松苗さんは、今も変わらず活動を継続しています。近年は雑誌や書籍の出版事業を行う文化社から作品を出版してきました。グリム・エンドーは恋を欲しがるお姫様たち、ベルサイユ協奏曲、エマはハートハートがお好き、など文化社から出した作品は多数あります。また4コマ漫画雑誌、本当にあった笑える話、では、2018年から2020年まで、松苗明美の少女漫画道、を連載。80年代に複数の連載を抱えていた頃よりはスローペースですが、今なお作品を生み出し続けていましたね。松苗明美の本人写真が美人と話題。松苗さんはメディア出演をする際、自身の顔を隠しています。しかし若い頃の写真が書籍に載っていたため、かつての顔を知っているファンは多いようです。SNS 上では、松苗さんが若い頃の本人写真を所有している人が、彼女を美しいと評しています。確かに若い頃の松苗さんは、清楚な印象がある面長タイプの美人でした。ご自身はシャイな性格なのか、顔出しを控えているようですが、今では洗練された美しいマダムとなっているのでしょうね。松苗明美は漫画業界きっての猫好き。松苗さんは漫画業界きっての猫好きとして知られています。最も多い時で15匹もの猫を飼っていたそうです。猫好きにとって、多くの可愛い猫に囲まれた生活は幸せに違いありません。しかしもちろん、猫の数が多い分、死別を経験する回数も多くなります。松苗さんは亡くなった猫への愛情を込めて、単行本、あと何回ペットロスになればいいですか?を出版しました。飼い猫の出産時に感じた喜び、高級な家具をダメにされてしまった時の落胆など、引きこもごもを綴ったコミックエッセイです。恵まれない猫を拾ったり、猫を亡くした悲しみを埋めるために新たな猫を飼ったりと、松苗さんは常に猫と暮らしてきたといいます。さすがに飼い猫15匹はかなり大所帯ですが、猫好きであれば誰もが共感できる作品に違いありませんね。松苗明美の出身高校は東京立正女子高校。松苗さんは東京立正女子高校の出身です。なかなか一貫の学校で、2002年からは共学化し、東京立正高校となりました。日蓮宗の仏教系高校ですが、生徒の大半は宗教関係者ではなく、一般的な家庭で育った子供たちです。
偏差値は50程度のため、中堅私立校といえるレベルの学校ですね。早稲田大学や上智大学など難関大学の合格実績があるため、真面目に勉強をして、偏差値をアップさせた生徒も多いようです。松苗さんの場合は漫画研究部に所属していました。受験勉強はせずに、漫画家修行に情熱を注いでいたのでしょうね。松苗明美の実家は兵庫県。松苗さんの実家は東京都杉並区西荻南にあった松苗兵庫店でした。すでに閉店していますが、繁盛していた当時は襖や障子、掛け軸などの商品を扱っており、白い紙が大量にあったそうです。松苗さんは幼少期から余った紙に絵を描いて画力を上げていたのでしょう。襖絵の見本絵ももらえたため、模写して絵の練習をしていたに違いありません。松苗さんは長年、実家の近くに暮らしていたようで、西荻南の居酒屋、風神亭で編集者と打ち合わせすることもしばしばでした。西荻南は居酒屋はもちろん、カフェやケーキ屋、雑貨店、古本屋などがひしめく魅力的なスポットです。散策に最適な楽しい街のため、松苗さんは作品の構想を練りながら、地元を散策することも多いのではないでしょうか。漫画家として大成してもなお離れたくないほど、魅力的な地元に愛着を感じているのでしょうね。